So we are back with One Piece Unlimited World. One Piece Unlimited World Red. よし、行くか。I will tell you the truth that...おかえりなさい。ねえ、あなたたち、コウモリ。最近、夜になると街に大きなコウモリが出るって噂になってるのよ。みんなが心配してるから私は見回りに行くけど、今夜は広場に行ってみようかな。あなたたちも何か知ってたら。I'm not gonna expand anything. お願いね。またね。ロケット！ドッ！ドッ！あら、いらっしゃり、もう大事だよな。いたのか貴様ら。この子があんたに伝えたいことがあるって言ってるのよ。我はこれから食事の時間だ。邪魔をしないでもらおうか。
です。だから頼む親ば、おいらそばにいさせてくれ。海賊王になるにはそれ相応の覚悟が必要だ。海賊王ゴールディ・ロジャー、それに最も近づいた男エドワード・ニューベルト、金獅子の式、仏の戦後、英雄ガーブ、大海賊時代の幕を開け、そして老いていった男たち。奴らを超えるためには何もかも捨てる必要がある。甘さ認めよう。それで甘さを捨て、情けを捨て、貴様を捨て、我はようやくこいつを手に入れることができた。バッドバッドの実、モデルヴァンパイア。これで我は不死のヴァンパイアとなり、今最後の一つを捨てる。若さを吸ったのさ、ヴァンパイアの能力でな。戻ってきたぞ、若き日の力が。老いによって奪われた力が。見えるか、老いに敗れていった男たちよ。これが若さを取り戻した本来の我の姿だ。お前は許さねえ。Thank you.
Let's go!
ぼれて力尽きた。我ら奴らの夢を知らず、この体で真の王となるのだ。お前は何も分かってねえ。なんだと？敵なんか関係ねえ。白ひげのおっさんは強かった。今のお前なんかよりずっとな。でたらめを言うな。前世紀のあいつはあんなものじゃなかった。ましてや今の不死の力を手に入れた我が劣るはずはなかろう。ニューゲートだけではない。戦国やガープとで年老いて衰えたから一線を退いたのだ。老いも知らぬ若造に何がわかる。だったら教えろよ、俺に老いってやつを。おいルフィ。いいだろう、味わうがいい。これが老いだ。力が失われていくのがわかるだろう。体力、気力すべてを奪われてなお夢を語れるか麦わら。年を取ったな。ゴムだから痛くねえ。嘘をつけ。体が思うように動くまい。一つ一つ失われ、手のひらからこぼれ落ちていく。お返ししよう。どんな夢を思い描くか、自らの体がそれを裏切る。希望を打ち砕く力がみなぎるぞ。人は老いを受け入れ、一つ一つ諦めていく。やがて訪れる死を迎え入れるため、一つ一つ力だ。白ひげのおっさんが何かを諦めてたかよ。何度刺されようとおっさんは戦い続けた。最後まで諦めなかった。限界か。エースの命を救うことも仲間たちの命を救うことも何一つ諦めちゃいなかった。白ひげのおっさんだけじゃねえ。じいちゃんだって、レイリーだって、お前みてえに老いを言い訳にして大事なもんを諦めたりはしねえ。大事なもんを簡単に捨てられるお前が、あのおっさんたちを超えられるわけねえだろ。俺も絶対に仲間は捨てねえ。だからお前が俺に勝てるわけがねえんだ。そんな理屈が通じるか。That's just willpower and nothing else. Your willpower. 理屈なんか知るか。You want my fingers up. お前みてえに諦めもしねえ。しわくちゃのじいさんになっても、体が動かなくなっても、
俺は死ぬまで夢を諦めねえ。一度自分の夢を捨てたお前が勝手に他人の夢を横取りするなよ。親分の夢を否定するな。親分はいつも言ってた、奴らはあんなもんじゃなかったんだって。実力を出せねえまま死んでいくのが悔しくて、だから親分は大事なもんを簡単に捨てたんじゃねえ。バト、もういい。親分、我は借り物の若さで借り物の夢を追おうとしていた。この男の言う通りだ。So we are back to normal. I guess I can defeat him with 10 capsules because he has one move and he can like bring down buildings. 確かに我は諦めていた。勝手に奴らに夢を託した気になって自らの夢を捨てた。His name was Fujitora, right? 奴らの死や引退をきっかけにもう一度夢を追う気になったものの、今度は老いに抗うことを諦めた。大事なものと引き換えに永遠の若さを手に入れるという安易な道を選んだ。ようやく目が覚めたよ、麦わら。海賊王、借り物の夢と借り物の若さで手に入れられるほど安い称号ではない。故に我はここに誓う。今この時よりこの醜く追いさらばえた姿のままニューゲート、ロジャーを、そして全てを超える。たった一人でも海賊王となってみせる。何が追いさらばえた老人だ。とんでもねえ。たった一人でか。いや、たった一人でじゃねえ。一人と一匹でだ。オイラも誓う。オイラは親分の隣でずっと親分を守り続ける。何度捨てられたって関係ねえ。蹴飛ばされても殴り飛ばされてもどこまででも勝手についていく。オイラもオイラの夢を絶対に諦めねえ。生意気なことを。貴様に預けたのは失敗だったようだな、麦わら。シシシニキッキ。いいだろう、パト。一人と一匹の新たな野望の第一歩だ。我らの旗印となってもらおうか。麦わらの一味、貴様らを倒し、今一度我が名をこの世に知らしめん。すげえおっさんだな。でも負けられねえ。海賊王になるのは俺だ。Yeah.
Done yet? Good. So we'll start Mystic Odyssey from tomorrow, I guess. So this will take all night to upload because I am using a very slow net. I don't have any money, so that's what you get. Yeah, we only have to defeat him twice.
and I needed Zoro and Sanji with me, or else I would never have. さすがにブランクが張りすぎたな。I don't know how I 今の我々にはこれが限界だ。Every other mission, ブランクがあってこれかよ。世の中にはたくさんいるんだな。とんでもねえクソジジイども。今回は俺たちの勝ちだな。次は負けねえからな。同じタヌキとして俺はタヌキじゃねえ。見つかってよかったね。やりたいこと。すきっき。敵に塩を送ったこと後悔させてやるぞ。俺は親分を絶対に海賊王にしてみせるからな。そう、後悔する日を楽しみにしてるわ。あ、忘れてた。私たちから取ったもの悪用しないでよね。すげえ剣豪を手に入れたらいつでも襲ってこい。俺が許可する。いや、俺が却下する。俺様は呼び出してもいいぜ。俺ほどスーパーな変態はそうはいねえからな。あ、呼ばねえ。何でですか。思い出したんですよ、あなたのこと。パトと私か、あなたのルーキー時代の愛称でしたよね、パトリック・レッドフィールド。 Okay, so his name was Patrick Redfield. その子は自分の名を分け与えた子供のようなもの。最初から捨てられるはずがなかったんですよ。我も驚かされたよ、貴様の変わり果てた姿にはな。鼻歌のブロックよ。海賊王になるのは俺だ。次に会った時にはこうはいかんぞ、麦わら。しししThis is just like when Roger got bullet and said him that I will be ready for you anytime. You are strong. You can just challenge me anytime. This is what the same looks like, the same and game ends here. So thank you guys for watching and stay tuned for more. I'll be uploading One Piece Odyssey Part 1 tomorrow. So, sayonara, but not sayonara. その涙を忘れるな。我らの夢は今ここから始まるんだ。面白い男だったぞ、ニューゲート。貴様が未来を託し、ロジャー、お前のように麦わら帽子が似合うあの男は。Game does not support this full screen, whatever. I am not starting over the game again because the game is already ended. One Piece Unlimited World Red. That was it. I did not think that.